さんこんにちは。銀座 JWTV 演歌、しんちゃんの発掘歌謡スタジオでございます、はい、よろしくお願いします。ということでございまして、はい、今日は私のお仲間をご紹介したいと思います、はい、シンガーソングライターの高橋茂樹さんです、はい、よろしくお願いします。高橋茂樹です、よろしくお願いします。通称しげちゃん、そうですね、僕はしんちゃん、しんちゃん、そうですね、いろいろお世話になってましたね。いつもね、もうしんちゃんにはお世話になりっぱなしで、ありがとうございます。しげちゃんはさ、はい、いろんないい楽曲たくさん自分で作って、自分も歌ってるけど、そうなんですよね、いろんな歌手の方に曲を提供して、はい、作曲活動もねすごい頑張ってるんですけどね、じゃあ、印税が結構、いやまだまだもう、結構有名な歌手の方も、はい、いろんな作品歌って、そうなんです、元、あのハッピーアンドブルーっていうね、有名星降る街角の、はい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 、あの、はい、ハッピーアンドブルーのボーカルをされてた、あの、はい、宮本ひろみさんっていらっしゃるんですけど、宮本さんが、はい、あのソロで独立するときに、うん、僕の曲で、あのソロデビューされたんですよ。なるほど、なんていう曲ですか。あの飲ませてっていう曲なんですけどね。飲ませて、そうです、あのこうカウンターでこう一杯飲みながらっていう感じのね、あの歌なんですけどね。ラブロマンスだ、そうですね、でもなんか待ってる女みたいなイメージの曲なんですよね。待ってる男はないの？ないですね。飲むとか居酒屋とかね、そうですね、つきものでございますけど、ね、やっぱりこう曲作る時に、うん、やっぱお酒っていうのが必ずね、出てきますよね。ご本人お酒は？は好きです。好きだよね、僕も好きですけど、好きなんですけどね、まあ、この暑い時期はこの時期は生ですよ、ね、そうですね、そうですか。まあその、はい、いろんな曲を書いて、もうカラオケにもいっぱい配信されてますし、はい、でご自身も歌っててね、そうなんですよね、まあいっぱい作品があるんだけど、はい、ギュッとしてって曲あるじゃないですか。あのギュッとしてっていう曲がですね、はい、意表をついて、はい、小学生の女の子とデュエットソングをね、そうそう、名前何て言いましたっけ。カレンちゃんっていうね、女の子なんですけどね、その小学校6年生の女の子とデュエットをして、そうです、結構リクエスト来ました、はい、来ましたね。ところがそのカレンちゃんが、そうなんです、ちょっと、忙しくなっちゃった。劇団の方がですね、忙しくなってしまいまして、なんか NHK の番組もレギュラーで、一昨年ぐらいにですね、うん、週刊子供ニュースっていう NHK のね、ニュース番組なんですけどね、はいはい、子供たちがやってる、それのね司会でね1年間頑張ってやってたんですよ。すごいね、いい声してましたもんね、もう美空ひばりちゃんとか、はい、あと洋楽なんかもね歌いこなしちゃったり。なるほどね、すごい歌唱力なんですよね。でそのギュッとしては、じゃあこれからパートナー探さないといけないですね、ちょっとカレンちゃんもですね、中学生になってしまいましたんで、はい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 、でここでちょっとねまた大交代っていうか、なるほど、第3代目のねギュッとしてのパートナーも募集してますけど、どの辺の、審査基準があると思って、年はいくつだろう。年はですね、はい、カレンちゃんが9歳でしたんで、はい、最初、はい、今度は75歳ぐらいまで上は上は75歳、じゃあ76歳だね。あ、いいですよ、いいでしょ、じゃあいいじゃないですか。上は際限なく、うちのちなみにお袋が76歳なんで、そうですか、いやもう年は関係なく、そうですね、もう一緒に歌ってくれたらいいということで募集しておりますの で、はい、ギュッとしてはじゃあ優先放送でリクエストしていただければ、ね、聞いていただけると思いますから ね、今日はねちょっとパートナーのカレンちゃんがいないもんですからね、そうですね、私がこれになっちゃうからね、後ほどということ で、 そうですね、今日お聞かせする曲は何という曲ですか。そのギュッとしてのですね、はい、カップリング曲で、はい、そばにいてっていう曲があるんですけどね、この曲もですね、はい、自分で作詞作曲して、実はね、私が今FM 局を担当しておりまして、はいはい、北北海道から沖縄まで、バラバラですけどね、はい、鹿児島の方のリクエストでですね、実はそばにいて、あ、そばにいて、いい曲ですねって、ありがとうございます、リクエスト来てましたので、頑張っていただきたいと思いますね、はい、もう本当ね、で今日はじゃあそのそばにいてを、そうですね、ギターかなんかちょっと、ギターもね、持ってきたんですよ、そうですか、汗拭かなくていいですか。あ、大丈夫です、そうですか、はい、そうですか、それじゃあ、ねえ、あれですか、はい、そばにいてってどんな感じの曲なんですか。そばにいてはですね、いつもあなたにそばにいてほしい、こう離れないでくださいみたいなね、こう最初知り合った頃は優しくしてたのに、もう今はなんか離れていっちゃいそうみたいな、もっとそばにいてくださいみたいなね。ご自身は、そばにいる人いるの。
いや、いないんですよ。独身募集中です。そうですか。じゃあ、そうですね、高橋茂ちゃんもそばにいてほしい人募集中ということ で、ね、はい、あとギュッとしてのパートナーも募集してるんですけど、なんか欲張りな方だと思いますけど。そうですね。ということで、はい、音の方は準備できましたら、じゃあ行ってみたいと思いますけどね。そば、はい、に、あの花岡雄平先生、はい、木本さんの 作曲の、はい、あの雄平先生にね、アレンジの方を担当していただきましたんでね。私のもう大先生でございましてね。そうですよね。今これ幻って書いてました。あ、はい、この曲もそうなんです。あ、そうですよね、ゆうえ先生の作曲の、まあ、秋元重子さんも歌ってるんですけど、ね、ね、私もしっかりこれからもこの歌頑張ろうと思います。ね、もうちょっとインタビューいただきますけど、これからどういう活動をしていきたいですか。そうですね、うん、やっぱり作詞作曲の方もですね、うん、頑張ってまして、今度自分の作詞作曲でね、はい、この女性の方に歌ってもらいたいなっていうことで。なるほど。今ね、もう近々ね、はい、発売が決まりそうな雰囲気なんで、もしね、その発売されたら、はい、またここのね、番組にも、遊びに来たいなと思ってますけれども、はい、さあ、はい、早速じゃあ、ギターも弾いていただきながら、そうですね、そばにいて、そばにいてを、聞いてみたいと思います。よろしくお願いします、はい、頑張ってください。よろしくお願いします。そばにいて、はい、そばにいて、もうちょっとそばにいて、はい。あ、かかってきました。じゃあ、よろしくお願いします。このままそばにいて、あなたの笑顔を見せてください。嘘でもいいから、お前が好きだなんて優しい言葉について行きます。でも心がキラリ、寂しすぎてキラリ、涙涙が溢れ出す。もっとそばにいて欲しい、強く抱きしめてよ、出会えた頃のように優しくしてね。続くの毎日が怖くて、あなたの心を見せてください。いつまで続くのその手のぬくもりは、突然別れが来るの怖くて、窓見つめてキラリ、映る瞳キラリ、涙涙が止まらない。もっとそばにいて欲しい、強く抱きしめてよ、嘘と分かっていてもついてゆくから、夜が明けたらキラリ、目が覚めたらキラリ、涙が涙が溢れ出す。もっとそばにいて欲しい。
強く抱きしめてよ。上手に嘘をついて私に優しくしてね。もっとそばにいて、ずっとそばにいて、いつまでもこのままで離さないでね。いやー、ありがとうございました。ギターを弾いていただいて、はい、なんか汗もしっとりと、ありがとうございます、どっぷりと書いてますけども、もう、気合も入っちゃいましたね。よかったですよ、ありがとうございます。いいですね、なんかこう詩の中にこうキラリという表現が、そうですね、すごく残るし、顔を拭いていただいて、どうぞ。すいません、じゃあちょっと失礼させていただきます、ということでございまして、高橋喜茂さん、はい、これからも頑張っていただきたいと思います、またこのコーナーにね、はい、遊びに来ていただいて、今度はギュッとしてをね、そうですね、今度は皆さんにご紹介してもね、していただきたいと思います。いい歌なんで、はい、よろしくお願いいたします。ということで、はい、はい、それでは銀座、はい、JWTV、はい、しんちゃんの発掘歌謡スタジオからお送りいたしました、はい、またよろしくお願いします。よろしくお願いします。